どうも、高井です。ピンチの時、チャンス来れば思考停止中。人の頭脳というのは、自分にとって都合のいい、嬉しいポジティブな情報ほど積極的に取り入れたくなっちゃうし、信じたくなる。だけど、ネガティブな情報、ネガティブな状況にいると、もう何も考えたくない、早くこの状況から抜け出したい、逃げ出したいって思ってしまう。それはこの本にも書いてあることなんだけどね。で、今回この本読んでて思ったのが、弱小チームがなんで安全策を取るのって話が面白くて、まあ、例えのこの中に載ってないサッカーの話でしょうか。弱小チームってシュートの本数少ないんですよ。積極的に攻めない。それはなんでかっていうと、積極的にチャンスの時に攻めに行くよりかは、安全策を取って少しでも失点の数を減らしていく、ぐぐって減らしてリスクを減らしていく。そうすれば少なくとも大敗することはない。だけどもチャンスに狙いに行かないから勝つこともないよねって話。わずかでもチャンスがあるんだったら狙いに行くべきだ。大敗をする可能性もある、ぐってリスクが上がる。だけど勝つ可能性もあるよねっていう、その勝つ可能性を見出した時に、じゃあチャンスだって攻めなければ勝てない。それは皆さんだってわかるじゃないですか。でも大きく負けるリスクを先によぎってしまうと、どうしてもじゃあもう安全策を取ろうってなっちゃうんですよ。それが防衛本能ってやつなんですけどね。日本人も防衛本能ってあるじゃないですか。貯金志向ってね、銀行口座にお金預けておけば安心みたいな、そんな貯金志向ってあるよね。これも私は防衛本能だと思っていて、じゃあその状況をどうするかっていうと、こういう本を読んでなんでそういう風になっちゃってるんだなって理解するのが一番の近道であり、そこからじゃあその自分自身の頭について理解した上でどう動こうって意味でも、この本とこの本は役に立つと思うので、ぜひとも読んでみてください。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。それでは。